ソロプレイモード。21世紀末、人類は突如、それから3世紀、東京シャードの防衛を担うイージスは、そんなある日、監督アクトレス同士の、隊長、お疲れ様です。こちらの資料に承認印を。ええ、そうですね。神宮寺さんから誘われまして、ダイヤちゃんと参加することに。はい、優勝を目指して頑張ります。大会参加のギャランティーと優勝賞金、派遣事務員としては臨時収入が見込めるのは。あ、ただこんな急に景気の、もし裏で横島なり犬の動きがあるのなら応援よろしくお願いいたします。得意なんですけど、よろしくお願いします。この足に叶うと思っているのか。負けない。これくらい、やにゃ、油断するから、やにゃ、えい、負けない。とっ、この足が何を思って、まずいの。これくらい、行きます。負けない。このままくらいなさい。スタラちゃん、期待いただけた分の働きはできたかと思います。なるのか楽しみ。この足に叶うと思っているわね。やります。じゃあやるわね。もらい撃つ。じゃあじゃあまだね。まずい、そこ。じゃあ、やるわね。じゃあ、や、にゃ、えい。捕捉しているわ。や、にゃ、食らいなさい。体勢を立て直します。期待いただけた分の働きはできたかと思います。ショップ
ショップ。行きます。いい勝負をしましょう。試合は私に任せてくださいね。ガクさせてくれるじゃん。振り抜きか。これでやります。あらすね。このままでやっきざやっ。どう？この辺りはやりますよ。いきます。甘いですよ。神宮寺さん、遅いですね。だね。でもさ、美咲っちがお仕事、
マリさんが声かけてくれて、マリさんって私たちがかく乱して後ろから援護してもらって。そうなんです、あの人は時々。うん、それは誰がむちゃくちゃな犯罪者だって。神宮寺さん、なんちゃって、遅れてめんごめんご。よろしく。マリさんに援護してもらえば優勝できそうって話してたと。いいよいいよ、バッチリ援護射撃しちゃうよ。シャッターチャンスは逃さない。頼りにしてます。当然。それでこの話を持ち、この大会は。そんな話しましたよ。そんな情報は。ただシステムの導入が突然だったり。知ってる？知ってる。あれ、ハードはイージス製だけど、イージス交換の政治的圧力でね。それはどう、そういうことですか。協力し、わかりました。あ、セリナッチだけぼ、うん、ライアちゃんにも。本当にボーナス出る。大会の試合中にね。それ手伝ってくれる。心得た。そんなわけで、なるべく長い期間た、負けちゃったら大会。それはそういう。まあいいでしょう。トーナメント1回戦の、かつて東京シャード最大手だった村雲工業に所属していた逸材。そこへ格闘ゲームで反射し、近い将来にはエース、まだ中学生とは。うん、英語はそ、ええ、なかなかよくわかってるじゃない。最初に断っておくけど、手加減なんてしてあげないから。優勝するのは私たちバーベナよ。今日は対策練ってきたみたいだ。負けないよ。そうですね、勝ちに行きます。そうだとも。いいねいいね。まあ、いや、真剣な表情の試合前なん。なはは、私はいつでも真剣だよ。いぶかしいな。試合開始です。固めてなら得意なんですけど。私の晴れ舞台にしては地味だけど、まあいいわ。試合は私に任せてくれ。楽させてくれるじゃん。やります。かっこいい。いいだよ。もっと手柄を譲ってあげる。助けて。よっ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 。これでやります。教えてあげる。ごめん、ちょっと大変。はい、助けて。チェスト。助けて。
行きなさい。行きなさい。行きなさい。今のなし。行くわよ。行くわよ。さて、これで一歩前進ですね。ひとまずね。いやー、よかったよかった。私たちの連携もやった。嘘、うまく戦え、とても手強かったですよ。うん、うん、悲しそうな顔も可愛いけどまだまだ当然よ。ええ、期待しています。一週間、調査に。システムの方は任せて。アーバン流忍術免許改善のライアさんにかかれば、どんな解析ツールでも余裕余裕。では私、ソフトを開発した会社を調べてきますね。何が出るのか楽しみです。得意なんですけど。全力でお相手いたします。これでやります。いきます。甘いですね。このままでは。さあ、速度を上げます。これでやります。食らいなさい。どう、捕まえられる。このままでは。これでやります。これくらいお手の物です。ショップ手なら得意なんですけど。どんな戦いになるのか楽しみね。これでやります。食らいなさい。甘いわね。行きます。今これでやります。行くわ。体勢を立て直します。これくらいお手の物です。ショップ
入れて行きます。早くやろうよ。これでやります。甘いですね。やります。今甘やかに逃がしません。やりまーす。行きます。終わり。マジで期待いただけた分の働きはできたかと思います。冷静に行きましょう。よし、私たちも行こう。これでは私に任せてくださいね。ラブさせてくれるじゃん。ティリナッチかっこいい。状況を立て直さないと。今これでやります。クライマックス。やります。ジニー、どうぞ。ごめんなさい。食らいなさい。すみません。答えられない。セリナちゃん、行け。ごめん、処置回避。そろそろ私の出番ですね。やりまーす。今これでやりまーす。私のお尻でも楽しんでね。やります。このままじゃどう捕まえられる。負けない。甘いですね。このままじゃ。これでやります。今一人なら角度はこう。スタラちゃん、さてこれで一歩前進ですね。ひとまずね。いやー、よかったよかった。本日から派遣事務としてどうぞ。パスワードロック解除。さて、なんてこと。よく開発ベンダーから二重系。これって完全な多重下請けじゃない。しかも希望的観測で管理体制も要件定義もひどいものね。昼間の社内の様子も
これ巨悪の陰謀じゃなくて、せいぜい労働基準局か中小企業。私が調べる。お疲れちゃん。それが実態はイージス上層部の息がかかった。システム導入が急に見えたのも無茶な開発スケジュールで、バグを取り切る。だましだまし。ただこの開発はどう考えて、それが土壇場で一気に事態が好転しての、しかも実証実験も異例の。イージス交換からの圧。これはつまらぬものです。それだとシステムが稼働しません。まあそっかそっか。お金の流れを追ってみると、シャード内のイージス方面ではなく、どうやらダミー企業を通じて、もしもこの裏付けが取れたら、あんセリナッチねえ、これも正義のためです。でもまあ、そちらも何か。ライヤちゃんに手伝ってもらって、週末の公式戦の時だけ大量セリナちゃんの情報と合わせ、アクトレスとアリスギアの機密データを。か、重大な犯罪じゃない。そのデータを特定し、ただその辺は抜かりなく。けどさ、公式戦のデータが足りないということは。さてと、ユミッチだね。相手が誰でも。それはこっち。トーカちゃん、トップ。やうやう、こっちはメス。ってことで、優勝賞金も魅力的だし、悪いけど勝たせてもらいます。いえか。ん、ひどー。やうやう。いえ、とにかく。さあ冷静に行きましょう。今日はトーカちゃんのステージに来てくれて、この試合の勝者が決勝への切符を手にします。実力者同士がぶつかる2回戦、これでスタートです。やります。どう、やります。いきます。甘いですね。
これでやります。どう捕まえられる、うん、華麗な引き金は冷静に。ライは残り1で、このまま押し切れるぞ。やります。ここでもう終わらないです。ドルの腕で一歩手入れてしまった。いけない。食らいなさい。今交代されます。おいごめん、処置退避。はいや、忘れて。行きたい。これでどう？私がこんなとこで？さて、これで一歩前進ですね。ひとまずね。どうやら勝て、よし。向こうのチームかなりなんだか何に、はい、どこがにゃお、はい、どうしやっちゃったもんは。後でごめんなさいしよ。はい、ともあれ、データの解析とバックドア構築。さすがライアちゃん。まあぶっちゃけ、いやいや、スパイウェアの専門知、それもま、全てが明らかになった時が、あれ、まあちょっちタイミングが、でも正義は大切ですよね。うん、まあいいんじゃない。もう何なんですか。私は何があっても正義を貫くんです。冷静に行きましょう。大丈夫、一人じゃない。これでやります。どう？
冷静に行きましょう。負けませんよ。これで勝ちに行きましょう。期待してるよ。どうぞ。捕まえられる？食らいなさい。さあ、これでやります。まだ諦めちゃダメですね。今まだ後を追われてたら変動値。そうそう、戦闘中。それを秘密、膨大な量のデータ解析と暗号。公式戦の試合感覚。ただこれはまだ明確な秘密裏にデータ収集を行って。そういうこと。裏 CS システム。ご明察セリナ。これを使って。そしてどちらの盗みが上か。つうわけで隊長鳴子坂の隊長配下の忍び、頼りにしてま。ついに決勝戦だがしかし、会社の看板を背負って悪いけどセリナちゃん、あれ言ってやん。ん？正義はやめてください。だいたい私たちの。でもせっかく。それに悪事を暴露す
私たちも。うん、もちろん当初の目的も。では全力でいきます。冷静に行きましょう。訓練の内容を思い出して。よし、これで私に任せてくださいね。どうかさせてくれるか。手に構えられない。いきます。いけるか。さて、そこ。いきます。力がみなぎる。すみません。これでやります。今ありがとうございます。隊長をはじめとする、そしてこの場、神宮寺さん、いつでこっちも CS システム。この大会にはそれは肝心なところで、あまりにもつ侵入が検知されて、で要するに、あ、まったくということは、つまり残念、残されているのはあれは不公表しても、そういうこと、捏造扱いされるか、悔しい。まあまあ、データ漏洩を2回だけ
今回はそれでよ。一度発覚した手口、今後 CS システムが復凶悪は倒せなくて、主催者側から大会トラブルに対する違約金。お優勝賞、納得はいきませんが。うん。あ、います。お探し、よつゆ、セリナさんたちの、え、大会はめちゃ、あの試合勝った、おめでとう。また機会があれば。次はぜ皆さんの笑顔を守れたのなら。うん、いいえ、何でもありません。せっかくですから、うち、おお、もちろんです。うん、さうんいいね、いいね。せっかくだから、隊長も予定の空いてるアクトレスちゃんたちも全員呼んじゃおう。そうですね、賞金代わり。いいね、可愛いアクトレスちゃんだらけの打ち上げは大歓迎。それに神宮、え、それそれ、ちょっと待って、違約金もらえるし。はあ、そうですね、不払い。嘘コレクション。ありすぎやアイディス。
CS